ぜひね、このね、榊というものもね、飾っていただきたいなと思うんです。これ、2対で1つだからね、両側にこの榊があるということですね。この榊、何のためにあるのかというと、これはね、邪気を払う性質の、聖なる、植物なんですけれども、このね、毎日水を取り替えてやるとよくわかるんですね。これね、邪気を払う、植物であると同時に、実はね、邪気が入り込んできてるかどうかっていうことをね、見るセンサーになってるものなんだよね。だから、家のコンディションが悪い状態、誰かから恨まれてるとか、何か邪気にやられてるという時は、この榊が簡単に枯れちゃうんですよ。怖いですね。そういうことが起きます。そういうこともね、実は神棚を飾ってることによって